で地震が3月11日の14時46分にあって、そうです。でその後、はい、生徒さんたちは机の下とかに一旦隠れて、はい、一時的にしのいで、はい、でこの校庭の方に避難してきたっていうのは何分ぐらいなんですかね。約4分から5分くらいですね。じゃあもうほぼすぐですね、はい、地震が。それはここに避難してきたっていうのはマニュアル通り。マニュアル通りです。で、学校のマニュアルの中では、この校庭の北側なんですけども、この場所なんですけれども、ここで待機する様子を見る、マニュアルはそれ以上ありませんでした、当時ね。はい。それ確か160人ぐらい生徒さんいらしたんですか。当時生徒数は176人なんですけども、その後の調べで、40人、下校した1年生とか、休んでる子供、等々あって、正確には136人です。あとは教職員が大体17人くらい、あとは一般の人が数名。今は校舎新しくなって高いところに建てられてますが、当時は校庭は同じ場所だったけれども、ここよりさらに高さ的には11メートルです。11メートル下。はい、私はその間防潮堤をに下がって海の様子なども行ってたんですけども、戻ってくるたびになんか私が見た感じではですね、全員が固まっているためになんか余裕があったように見えました。まさか津波が来るとは思ってない。あとは一部の子供とかはなんとか、そういう緊迫の中でなんか津波とは別のお話してるように内容は聞こえませんけども。先生はどんな感じだったんですかね。先生ですか。先生は先生たちは子供の人数の確認と、やっぱり先生方も少し同意をしていて、資料がないわけですね。児童の名簿とかね、それで子供たちを確認しながら、あとは子供の様子を見ながら、あとはですね、その間にお父さんですか、お母さん、父兄の方が迎えに来て、その引き渡し、あとは私もそれに手伝ったりとか、そういう感じで過ごしてました。子供たちは一歩も動きません。その当時はまさか津波が来るとは思ってなかった。いや、私の感じではですね、津波が来るのは感じていたと思います。そして前にも話した通り、3.11 があった以前ですね、誰もここに来ると思った人は、私を含めてですね、ここまでね、海抜13メートルまで来る人は一人もいないと思います。津波が来るのは感じていたと思います。多分それはあれなんですけども、数字に表せば2メーター前後かなという感じだったと思います。この木がなんだ、プラタナス。はい、学校では鈴掛の木って言ってるんだと思う。はい。で、当時の校舎の高さというのは、校庭の高さというのが同じ。ここですね。はい。ここ13メーター。まさにこの地面ですか。そうですね、ここですね。この地面ですか。そして昇降口がここから向こうの方に約10メーターくらいかな。いったところに昇降口があります。まさにじゃあこの辺に校舎があったと。そうです。校舎はそうです。校舎がここにありまして、で体育館がその隣にあってつながってました。はい。ちょうどなんだっけな、ちょうど排水溝がありますよね。排水溝からそこ今状況が変わってんだと思う。あとは階段だったんですね。排水溝黒い排水溝のとこね。黒の排水溝の隣。あそこに階段があって道路ね。そこからじゃあこっちに降りられた。そう。ここから。そしてこうアングル。大丈夫です。こう下がってきますよね。そして棒が立ってるところ。棒が立ってる。オッケー。もう急いで。走って。ここ来てるのは。よいしょ。で、この上に立って見られたわけですね。はい。ここで見たんですよ。ちょうどここ。まさにこの場所。
ここに某頂点、ここにですね、海の様子を見ながら、その合間にですね、3回までは覚えてるんですよ。行ったり来たり来たり。3往復は知ってるんですけども、多分ですね、さっきお話したあっち、あそこに弁天島とですね、あれが弁天島の大きい島なんですけど、あとその奥の方が大筒の方の野島っていうんですけども、そこの水面がですね、周辺の水面が、分かると思いますけども、コップも正面長陸、コップがいっぱいになりますよね。ああいうふうに全体が全部余ったんです。このワンオフとも水平線のまで約3メーター線でね。それを見たのが多分もう見た瞬間もう頭がもう必要以上に早い話パニックになったのかね。3回は覚えてるんですけども、多分それ見たのは4回目だと思います。そしてそれを見てとんでもない波が来るって。弁天島自体は今のままなんですけども、その奥の周辺がこう盛り上がった。盛り上がる。遠くの方が盛り上がった。はい。でもうその時点ではもう時間はないと感じたんですね。でもその盛り上がったのを見た瞬間ですね、とんでもない波が来るってもうなんていうか、今までの私は地元生まれなんで、はい、体とかね、はい、理屈で中メドが体で感じました。ここからですね、勾配高いんですけども、校長先生がいるところまで約200メーター、全速で走りましたよ。全速で、もう心臓はパクパクね。今時計を計算してたんですけども、3時15分かな、3時15分か3時20分だと思いますよ。そう考えるとテレビで見たと思うんですけども、校長室にある卒業生の記念の時計が壊れて止まっていたのが3時26分なんです。それを逆算すればそうかなと思います。はい。ですから、前の校長先生が言った通り、正確ではないんですけども、あと数分、3分、4分、あそこで校庭にいれば、大変なことだったと思います。校庭にいる校長先生にね、ここは危険だと、危ないってね、そういうことで、山へということでね、だから校長先生も、時間置かないで、大体数秒で決断してくれたんです。そして私が先頭で、あそこの角から出て、そこに道があったけど、ここは道なんです。今からどれるので、ここからこう行って、この山を、天神柱ありますよ。奥少し、天神。辺から登ってはい。これから行ってますからね。校長先生ね、とんでもない波が来るから、ここにいたらダメだって。とにかく高いところに逃げろって。で、校長先生もね、はっきり言って逃げる山は知らないんです。本人も言ってますけども。私は前にも話した通り、学校の行事があるたびに、ご当地高3の、志です。トラックをね、借りてたんです。年に3回くらい。例えば、地引き網の網を運ぶときとか、役場のトラックはなかなか借りられなくてね、当時ね。今は、ご当地高3は津波に被災して、ここに来てるんですけども、当時はここは草です。空き地で、ご当地高3は当然車屋さんなんで、車がいっぱいありますよね。トラックをここに置いてたんです。それで、校長先生に行く前にですね、もう私の頭すごい回転してるんですね、はっきり言って。自分の意思とは別に。もう走ってる間に、あそこだってね。つまりあそこに行くしかない。あそこずのは、ご当地高のトラックを借りてだったこの場所なんですけども、そこから上がれば大丈夫だなって。私自体も山に上がったことがね、いっぺんもないんですよ。はい、もう勝負なんです。地元なんでよくこの辺の山登ってたとかいうわけではなくて、全く、私は田野浜なんで、向こうのね、田野浜地区のことしか分かりません。はい、そして普段でもですね、この辺山に登る人は
全くではないんですけども、ないと思います。山の関係の人が一部ね、行くか、あとは、3歳くらいだと思いますけども。さんがその校長先生にこれもとんでもないのが来るぞとおっしゃって、その時の校長先生の様子っていうのは冷静に受け止めたんですか？様子はやっぱり目でお話ししてましたよね。もうどっちも私の表現の中ではですね、もうアイコンタクト、今で言う、もうね、どっちもタカとか鬼のような目になってて、私は鬼だったんですけども、分かったって、そういうことでね。その決断までは時間はかかる？数秒ですね、3秒、4秒で。で、校長先生はすぐ先生たちに伝えて、行くってもうね、その行動に移すまでにね、10秒前後かな、だと思います。はい。で、まあ、先頭には田代さんが私、はい。で、子供たちの列を先生が挟むような感じですね。そうですね。で、最初ね、今考えてみるとあれなんですけども、いつもの通り、1年生を先頭にしたんです。そしたら1年生は全然遅くて、もうね、マニュアル通りでなくて、6年生とか5年生、高学年がもう来て、1年生の手を取ってね、自主的に、みんな手はもう、みんな塊になってね、上がったんです。はい。この道を歩いていく。はい。田代さん、まさにここからこう登っていくと。こっちですね。いう感じですね。はい。だんだんきつくなって。基本的にはみんながこっち行ったんだと思うんですよ。そのうちこう早い子供とそっち行ったっけ。私はもうね、そういう時はもう必死です。とにかくね、前話した通り、1メートルでも高いところに1秒でも早くね、そういう思いだったんでね、後ろなんて見ているあれはないです。とにかく全体を押す、全員を押す、高台、とにかく1メートルでも高く、そういう思いです。で、なんか、ね、新聞にも言ったんですけども、雑草を掴んでます、何を掴んでます、当時もこんな感じだった。そうですね。当時は3月だったんでね、若干これよりもすぐなかったと思う、葉っぱがね。今、造成してるんですかね、これ。工事してるのはしてやったと思う、こんなにと思ってなかったの。今のコースのまま来たんです、大体。そうですね。よいしょ。わあ、もう面影がなくなった。面影なくなった。本当ですね。多分これここ渡っていけばあんだと思うね。その向こうですね。今こう土が持ってあるところの上の方なんですね。あれですね。これ見る限りです。ここから登っていけば行けそうだと思うね。その当時はここはもうずっと藪でつながっておって、でここまっすぐ行ったんですね。でもですね、今こういう状態見てきてですね、もうね、ここ過ぎてですね、あっちの山に行くまでに幅がですね、道路の幅が1メートル50もないですよ。で、こっちは崖です。こっちは草むらです。そしてですね、登ってる最中に、小さい石とかこんな石とかね、みんな崩れてきてですね、すげえ怖かったです。私、先頭だからね、本当にね、ちょっと話はずるいんですけども、昭和50年代に映画で日本沈没図、映画を見たんですけども、なんかもう、そんな感じでね、怖かったです。この道を通った。そこが俺ね、工事でなくなってたのに。ちょっと待ってください。やっぱりここですね。ここですか。ここはね、ここです。でね、当時は。ここにじゃあ、一旦皆さんとどまった。この辺と、この辺とですね、今、上がってきたんですけども、削られてますがね、子供たちがそっちでこう来て、ここ登ってきて、私はここにいます。と左を見たら、左って下をですね、海なんです。そして、後で分かったんですけども、普段であれば海でないんですね。陸なんです。つまり津波が来てだったんです、そこに。低いですもんね。そうですよね。
でも結果的にはここに、夕方まで待機してですね、よかったです。はい、ここですよ。ここに来たのは3時40分から3時50分頃だと思います。まあ10分残されても。で、大体ですけどもね、1時間くらい。1時間くらい。5時前かな。それまでは子供たちがいました。私はその間ですね、また下がっていって、また3回上がったり下がったり、棒になってね、海の様子にね。だって3回目上がってきた頃ですね、それ大変なんですけども、大きな津波は落ち着いたような感じを受けたんで、下がっていったんです、みんなで、ゆっくり。大体です。この辺に一つですね。これにしてて。そうですね。この辺に一つ。子供たちは朝まで持たないと。持たないというのは、この寒さとかね、耐えられないということで、ここまで浸水してたったんですけども、このお家とですね、今直ってるんですけども、あと、今新しくしてらっしゃる。もともとあったんですけども、直してね。直して。あと、佐々木さんと、あとこっち。3点。そしてですね、大人とか先生方はここで、朝まで暖を取って向かいました。そしてあれですね、翌日の朝まで消防団が来るので、消防団が来たのが多分7時半頃かなと思います。その頃、はい。ここに子供たちいるって消防団分かったですね。ですね、私が聞いた話では、花子市湾漁協の山崎さん、今子供さんも学校にいますけども、その方が船潮の様子を見て山に上がって助かったというのを確認して、船越の方に渡って、中尾ですよ、裏の浜の大変なところを登っていって、船越支所防災センター、消防団のところに伝えて、船潮は山に上がって、児童は全員大丈夫だ。またしばらく歩いてた。しばらく、大体9時頃だったと思いますけどもね、出発がね。7時半頃来て、9時頃出発、第1年生が、そういうふうに記憶してます。どこからバスに乗ったんでしたっけ？バスはクジラ館がありますよね、向こう側に道路ありますね、辺まで多分役場かどっかとバスをチャーターしてやったのね。でバスがそこまで待機していてですね、そこまで歩いてバスで、それを何回か繰り返しました、そのバスでね、3回4回だと思いますけども、そして船越保育園で保護者に引き渡したと。人間は恐ろしいもんで、集団図が仲間、さっきお話しした通り、震災の後間にある通り校庭に集まりましたよね、全児童、あと教職員、みんななんかね安心してるんですね。その場所から校舎があって体育館が あるために海が一切見えませんよね。で後で思ったんですけども、本当にもう生死の中、すごい危険が来てるのに、命を取るような危険が来てるのに、こっちはなんか猶予を持ってなんか余談とかお話ししてる子供も雑談してる、そういうふうに見えました。その中で感じたのはですね、やっぱり自分の目で海の様子とか海中わけではないんですけども、周り海ないけど集団の中でいてね、外の情報が自分の目で入らないとね、ああいう状態なのかなって私がね一番感じました。校舎の構造とかも作り自体が海が見えづらいようなものの校舎、そうでした。そんな感じだったんですか、当時ね、ですから今回は海が見えるように見渡せるように、いずれ何回も言ってるんですけども、時間が経過して、復興が進んで防潮堤とかね、道路も整備しても、やっぱり一番大事なのは3.11 の津波を経験した人がですね、やっぱり生の声をね、当時の津波の怖さを伝えていくのが一番伝わると思います。ビデオとかね、講演で聞くよりもね、実際津波を経験した人がですね家庭でも地域でも機械図がね、折を見てね、そういう小さい積み重ねが
テンションにつながってですね、やっぱり将来また同じようなことがあった時ですね、やっぱり生の声の方が力を発揮すると思います。まさに語り部ということですね。はい、そうですね。一人一人が津波を経験した人たち一人一人が語り部になって伝えていくと、それがやっぱり立派なことは言えないんですけども、生きてきた人のね、受け世の務めだと思いますよ。